Qué enamorcito. Ahora no. Me dice, va. Sí, mira, me dice, va. Ay, qué cool, ¿no?店長みたいな格好したくなってくるんだよはい、本日ですねロフトマンさんの、買い物動画を撮っていきたいなと思います、はい、ちょっと今あの元気な歌声が流れておりますが、中入って撮っていきたいなと思います、はい、あのさっきちらっと見たらバルドロも売ってたなんで見ていきたいなと思います。あの年に2回来させてもらうという恒例行事になっておりますのでね、ニードルズがずらっと並んでいます。あら、かわいらしい。そして最近米蔵さんも可愛いって言ってるバブは、うんうん、一周回って可愛いよ。こんな感じでね、店長さんも確か来てたと思 うさっきパッと見た感じ。私が可愛いバブアはこれじゃなくてバブア別注のやつね。そう、別注でベタベタしてないやつね。そう、いや今回さ、実はコーディネート、うん、街角渋谷女性に聞いた、うん、一番俺が評判良かったコーデで来ました、うん、あ、そうなんだ、うん、グレーのパンツに、うん、白 T にフリース、へー、柄シャツとか着たりしたらめちゃくちゃ評判悪かったから。そうなの、うん、青のダウンベストなんかもロンガイって言われたから。青のダウンベスト、またその動画こっちにあると思うのでぜひ見てみてください。はい、ではこっち行きましょう。やっぱダウンも出てはりますね。うん、たくさんあるね。見たことないダウンジャケットとかね。うん、さてさてどうです。やっぱここはニードルズコーナーなんよ。あ、本当だ。いつもの柄がいっぱい。トラックジャージとか、うん、パンツとか、うん、これあのワークマンそっくりなやつあったね。あ、あったね。この間さ、うん、全然さ動画回してない時にさ、うん、セレクトショップ行った時に、うん、なんかいいシャツ見つけたよな。柄のこういう感じのニードルズっぽい感じのさ、あ、はいはい、シャツ見つけて、後ろとかもそんな感じちゃう。こんなんな、うん、こんなんばっかり探してたよな、うん、似合ってたしね。梅田で2人で買い物してる時、うん、そうだ、今日さ危険なモールすぎたよ。あらも20万ギリギリな感じ。20万持ってました。ほんま40万持ってこいと思うんだけど、うん、カードがなんか1回コンビニおろしは20万までしか無理やね、うん、だから20万でお願いします。店長さんです。あ、お願いします。よろしくお願いします。今日バブアーですよね。バブアーイベント来てて、あ、そうなんですね。コラボキットパーク、コラボも、コラボもあんねんて。うーん、以前買ってくださってたガラスのバブアー、まあ、イベントフラットとしてコラボしてます。あるんですね。後で見ようか、はい、この辺が日本系のブランドで、うん、今のところニードルズの柄が一番気になってるな。あ、そう。後で着ようかな。あ、でダウンがこの辺ですね。カナダグースとかあるんですけど、うんうん、なんせ今回も4件はしごさせていただきますので、めっちゃ可愛いやん。うん、可愛い。これ女子なんかな。じゃない、どう考えても女子でしょ。あ、ちょっとちっちゃい子供だね。子供ですよね。子供ですかね、これ女子。あ、女子やねすごいちっちゃい。最近短め多いですね。ちょっと俺らは厳しいな、うん、年齢的に。お腹守らないと、うん、お腹下しちゃうよな。あ、白のカナダグースもある。うん、へー。今イベントやってるあのバブアの方見に行ってみる。うん、ちょっと待って、これやこの間セレクトショップで見たやつ。あ、ほんとだ。ほら、これレディースですかね、うん、レディースです。でも一応こちらの、ね、壁側ね、基本レディースで買ってもらってるので、元々とかは、全部メンズの。9年ぐらい僕着てる。すごい、これ見てよ。これモデルは違うんですけど、これサースポートって言って、うん、僕のフェイっていう着丈短い、一番短いモデルなんですけど、一応生地は一緒です。新品の状態がこれだったんですよ。色変わったんですか。はい、経年変化で、はい、だいぶ違うくない。全然違います。だってオイルないんかなと思ったけど、触ったら確かにちょっとだけあるけど、こういうことない。なんで残ってるところもあれば、飛んでなくなってるところもあるので。こういうことがなくなってそう。そうなんですよ。だからオイルの感覚とか入れてるじゃないですか。それでメンテナンスして全然入れてないんで。ああいうのもいいですよね。ドライのが好きなんで、うんうん、どれぐらいで抜けました、オイル。3年ぐらいで。僕の場合はですけど、僕の着る頻度とかで全然変わると思うんですけど、うんうん、ってことは3年間は車乗られへんな最初僕はそうでした。車乗ったりとか、うんうん、電車とかバスとか、まあ、そういうことをバイク乗ったりするときとか。バイクも乗ってるんですか。乗ってたんですよ、その当時から。意外とあ、いける。そんなに繊細にならなくていいなって思ったんで、保管するときぐらいじゃないですかね。あ、横の服とかとは当たったりして、もう保管するぐらいで、それ以外は一切ジンジャンみたいな感覚でした。ここからずに丈夫やし、みたいな。雨もいけるし。それ雨もいけんの。だからそれでオイル塗ってんのよ。あ、そうなんだ、はじくんだ。ありがとうございます、褒めていただきました嬉しいです。よかったね。なんかオイルないやつがやっぱり女性はいいみたいで。なんか多いですよ ねえ、ちょっとやっぱベタベタするのがみたいな。男性からすると、いやいや、バブアといえば。まあまあまあ、そうですね
じゃないと、もうそうやったらラベンハムとかね、あんま変わりないやんっていうね。でもやっぱりラベンハム。ごめん、ちょっと。わけわからないよな、取り残してるよな。ラベンハム塩沢さんついてきてると思うけど、塩沢さんは多分ついてきてるよ。やっぱオイルでもちょっと若干個体差はあるんですかね。まあそれがまたいいですよね。ビデイルは一応持ってるんですよ。ただ僕もあのオイルが車とかにつくのあれかなっていうので、はいはい、結構切られてた。全然来てないですよ。マジですか。もうかかってるよな、うん、緑の袋かかってる状態です。カビてんじゃない。よく見るやつや。そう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 。だほんまは来たいんですけどね。お手本みたいな着方してはりますよね。本当かっこいい。まあ、いつ来てもそうやけど、うん、ほんまブリティッシュなイギリスっぽい感じの、うん、いや好きなんでね。あ、髪も切り張りましたね。高青年にまだ戻った、ね、ちょっと前やんちゃな感じだったけど。確かに。うんうんうん。いやでもどれやっても似合う。うん。セーサーもあるんですか。やってます。ダウンに変わる何かアウターってないかなっていうので、もうここ3年前ぐらいから僕らはですよ。レザーの量を焼きながらやってきました。ジェームス・グロースとエンメティとチンクワンダでしたね、ジェームス・グロースってあれですよね、あの、まあ、ルイスとかと同じような感じですもんね。かっこいいよな。くすぐる？くすぐる、もう匂いがな、ちょっとね、柔らかい革質のものとかっていうのもやってますね。確かに柔らかいですもんね。フォースとカウレザー、うん、あ、一応カウもあるんですね。カウが牛やから硬いんやけど、ホースが馬とか、うん、馬やからツヤがあんねんな。でシブはしっとりしてるけど柔らかい。羊？そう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 。昔の人とかやったらもうカウばっかり着てはったけど、まあもう何年もしてからシープが出てきて、シープの方がもうすぐ着れるやん、うん、柔らかい、いいよねみたいな。で俺持ってるルイスもシープやねん。でもそれ女性には分かってもらえないですよね。そうそうなんですよ。違うんですよね。まあそれは男ならではの魅力ですよね。男とは食べられないです。あ、これがバラクータかな。はいはいはい、色違いですね。 G9 ですかね。ちょっと前に入ってきました。あ、そうなんですね。値段変わらずですね。そうですね、ほぼほぼ変わりないですね。今ダウンすっごい上がってますね。前ねえ、びっくりします。今20くらいいきます。いってます、モデルによっては。すごいな。すごいです。質は変わらず。変わらない。むしろもしかしたらね、ちょっと減ってる可能性もあったりとかね。うん、変えてないけどね。ある一定の、ね、品質保つのは仕方ないですよね。着るの？ちょっとね、レザーも着てみたいな。レザー。50って何ですか？あとチンクワンダル。へえ。結構張りのあるような感じのレザーですね。ちょっと一回着てみてもいいですか？ありがとうございます。やっぱレザーって言ったら大体もう15から25とかそのあたりぐらいですか。あ、やっぱかっこいいよな、うん、これちょっとアメリカっぽい感じですか、テイスト的に。ドイツ軍とかですかね。ドイツない、ね、イギリスって言うとちょっと細くてっていうイメージですね。一応チンクワンダ自体はイタリアのブランドにはなる。あ、イタリアなんですね、はい、ちょっとダブル着てみたいですね。じゃあちょっと40着させていただきます、はい、あ、柔らか。うーん、シープやっぱルイスとちょっと似てる雰囲気ありますもんね、イギリスっぽい。似てる。そして、あ、この辺なんかにもちょっとエンメティというやつがあるわ。ふわふわしてる。レザーって言ったらイギリスやったらルイスとこれと、うんうん、でアメリカやったらショットとかになってくるから、ショット価格がちょっと下がるのよ、ショットの方が。うーん、ちなみに別注のバラクータとコラボしてる。バラクータとコラボですね。この辺りとかがそうです。あ、へー、すごいね。バルワーっていうかもうなんか、まあ、軍って感じよな。へえ、やっぱおしゃれな人見てはるわ。確かに。これ一回着てみてもいいですか。僕多分全然似合わへんと思うんですけど。全然似合わないかもしれない。でも僕が着てその店長着たら、うん、あ、こんな感じが正解なんやっていう、うん、かっこいいですよね、うん、今なんかちょうど着てて、あのバブアーとバラクータのコラボって言って、高倉健とかが着てるこのブランド、ジェームズ・ディーンとか、あ、そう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 、そのこのブランドとコラボしたみたいで、で今今日入っていたって言ってました。なんか俺店員さんみたいな。店員さんかなと思ってます。申し訳ないです。ああ、来ましょうか、みんなでね。なんか面白い展開になってきて。めっちゃ面白い。いや、一番似合う、ね、いや、一番似合うから一番ストリンにしよう、うん、ストリンで来ていただいて。かっこいい、スタイルがめちゃくちゃいいな。あ、裏地がそうなんですよ。へえ。なんでバラクータって多分佐藤さんは持ってくださってるのも、うん、この赤とかのパターンチェックだと思うので、そうそうですね、うん、これとバブアの裏地っていうのはコンビになってて、一応ここもバラクータとバブアとって一応書かれてます。ここもそうです、バラクータって書いてて
本刺繍でね、うん、これもう好きなやつがさ、たまらんね、こんな確かにちょっとじゃあ着させていただきます。これサイズは M サイズでかっこいいわ。あ軍の長官になります。確かにこれ三等兵でございます。切られてるね。こう綺麗ね、綺麗。キャラではない、長官とあの部下でございます、うん、だいぶ下の部下でございます。これも味が出てくるんだね。らこのハットかぶってメガネかけて逆にね、しなりに痩せると経年変化でね。あでもほやほやですね。すごいな、作りめっちゃしっかりしてるわ。リブとかもほら、よくわからんねんけど、こう実はリブあるし、ここにもなリブがあんの、うん、リブないか。なんか綺麗やね、ここで首元とかもこういう感じ、マウンテンパーカーに近いんかな。これが言ってたやつ、今のはちょっと、うん、ポケット多かったバージョンやけど、うん、これもほんまに逆にバラクータに寄せてるやつ、あの、うん、俺が着てたオレンジのやつやね、うんうん、の形全く一緒で、生地がバブアナ。あじゃあこっちの方がタックいいかもね、似合うかもね、うん、うわかっこいい、得意な感じが。かっこいい。これ中はバラクータやねんけど、うん、外はバブア。バブアでも着やすいかも。好きなものが似てる、うん、でもこうも仕上がりが違うから。確かに。たくんチャンネル乗っ取られちゃうかもしれない。乗っ取られたな。かっこいい、うん、まあどっちも似合ってあるね。え確かに。これってサイズ M と他はあったりするんですか。上はありました。あ今もない、はい、そうなんですよ。そんな行かないですもんね。そんな行かない。1くらいねんって多分みんななると思うけど。面白い。6万ぐらい、7万ぐらい、うん、そうなんです。10万ぐらい行くかなと思ったら、1回入れさせてもらった時にものすごくこうかかっと、まあ、下が前に行くので、うん、そうそうそうなんですよ。すぐに完売しましたでしょうね。これは知らない方でさえも見た目がやっぱり気になるので、うん、やっぱり買ってくださる方多かった。ちょっと値段だけちょっと皆さんにお伝えしておきますと、お伝えしちゃっていいのかしら。多分もうおそらくこの時にはないと思う。動画が続かないと思うけど、一応こういうコラボがあるということで。あ、すいません。すいません、ありがとうございます。はい。64,900円で、ちょっとこっちもめっちゃ見えますよ。で、問題がカナダグースよ、高くなってたって言ってたけども、これブロントパーカーってやつやけど、これで20万円ちょうど、22万円税込みで。カナダグースってそんなするものになっちゃったんだね。そうだよ。だから俺がさ、うん、君にプレゼントで買ってあげた時ってさ、うん、学校の先生やったやん、うん、あの時で8万とか9万やったっけ。うん、であの時ってさ、ちょうどカナダグースめっちゃ流行ってる時やったからさ、うん、大学生のキャッチの男の子とかさ、みんな来てたじゃん、うん、その時で8万円内で書いたやつがもう今。そや、これ俺前あの動画で紹介して、はいはい、オフィスにもあるやん、うん、これシャトーパーカーって言うけど、これが213,000円なんで税込み23万4,000円。でも俺買ったも確か12万。10万も上がってんの。でカナダグースが今年からそのワッペンが黒になって目立たないように、あそれいいね、なってるっていうのもあるけど、うん、18万4,000円。そのオーラリーのダウンが似てるよね。今初めて見たけど似てる。私もパッと見、お一緒って言っちゃうんだけど、でも生地とかが違うやっぱり。あ生地それは違うよ。そうやね、ちょっとシルエットも違うかも、うん、腕ももうちょっと細いかも、うん、でもこれオーラリーって日本のブランド。へえ、あ日本のブランドなんだ。これあの半袖の T シャツ買った覚えてない前、黒のこのブランドやね、オーラリーって。で日本のブランドでメイドインジャパンで88,000円やから、うん、もう安く感じてる。安く感じてる。さっきの20何万見てるから。そうだ、タックのダウンも結構いいよね。あれもっと言ってくれ。いやいや、やらせてもらっちゃうかあれだけど。あ、店長さん来たよ。あ、長かったですか。そうなんですけど、ジャケット、身幅、袖っていうのがもうでかないみたいな。そうやってね、身幅がやっぱでかくなるイメージですか。身幅が、うん、M なんかな。ここに来たら店長みたいな格好したくなってくるんだよ。かっこいいからね、うん、モデルが。どこで見てる。ここに鏡がある。ここでいい。ちっちゃ、そんなちっちゃな鏡で見てたの。へえ。あ、サイズ感で迷ってんの。あ、サイズ感がもう M しかないね今。え、もう人気で完売してない。それじゃダメなの。いや、こんなもんかなと思って、でこれインしてな。いいベルトしてやらなきゃ。で帽子も被らなきゃ。全部真似せなあかん。でもなれないよ店長さんみたいには。確かに。でもこれはこれでかっこいいな。うん、かっこいいよ。裏はパッて見えるのもかっこいいです。うん、いいね。これにしますか、うん、はい、これ着ていくか。ほんなら次すぐ着ていくから。すいません、お願いします。あと、はい、店長なんかおすすめあります。この辺なんか面白いブランド出てるよとか。面白いブランド、あ、はい、普通のコートに見えるんですけど、はい、中に空気を入れるんですよ、うん、自分で、空気を入れることによって、うん、それで保温力っていうのをこう生み出せるっていうような、はい、新しい近代的な、そうなんですよ。アウターにはなったりする。
ありましたよね、空気のダウンみたいな。あ、そうです。あ、空気入れるとこある、エアベッドみたいな。あ、事件は現場で起きてるんじゃないだね。ここでパチンコなんかいたり。あのね、スロットもいて本当にダメ。似合う人は似合うと思うじゃん、うん、で俺これ、そうそうそう、オーバーなんか似合わへんから。これ自体はすごくかっこいいんだけど、うん、この空気を入れるっていう発想がこれからまた増えてくるかもしれない、うんうん、ジャケットとかでな。黒とかだったら似合うかもしれん。俺オーバーが似合うのよ、ゆったりするのが。そっか、ジャストの方が綺麗めな。コートとかやったらガボっていけるとは思うけど、うん、そうそう、ミリタリー系が難しいですね。貧乏感出ちゃうよね。え、貧乏感というか、なんかだらしがない、なんかもうパチンカスみたいな。あれでいきますか、うん、あのさっきの人に申し訳ないけどな、買っちゃったね、うん、買っちゃった。考えてるかもしれない、ね、確かに、はい、戻ってくるかもしれない。さっきの YouTuber あいつ買ったんですよ。あいつ買ったんですよ。バイクとかもあれは買われた、買いました。でももう3年ぐらい前なんですけど、まあ、そうですね、はい、SR、 あ、そうなんですか。めっちゃ似合いそうやな、 SR。 あ、そうなんですか。SR バブは SR レザーも、ね、おしゃれな男だ。バイクもそれ以来乗れてないな、北海道以来。おケツ痛かったんでしょ。痛かった。1日500キロとか走らないので。あ、はい、それでは買い物行かせてもらいました。次は2店舗目、お花さんに行きたいなと思います、はい、歩いてね、2キロ先。2キロでもないか、20メートルぐらいですか。びっくりした、びっくりした。誰も行かなくなっちゃう。わけわかんないこと。あ、ここでした、ここでした。あ、すごい近かった。えらい近かったわ。そうですね、うん、ここですね。行きたいなと思います、はい。ここで俺交代した方がいいかな。これは欲しいよ。やっぱアトムだ。ほら、アトムフーディーや。これ女子？女子。へえ、可愛いねこれ。可愛いねって俺持ってるけど。あ、すいません、お願いします。店長さんと結婚されたんですか？そうです。え？全然知らんこと。店長さんと、え？そうなんですか？そうですね、誰ですか？お祝いしないと。これはモザイクだらけになってるやんか。すごい。え、じゃあこれ後で着させてもらう。後で着させてもらう、うん、わ、すごい、水沢ダウンのなんかホワイトあるやん。え、水沢ダウンのホワイトある、うん、これ水沢ダウン、これ新色ですか？可愛いですね。あんまりうちに色物やってなかったです。店長さん来てくれて。あ、店長さん、奥さんなんですね。奥さんがあの顔 NG ってことやったんで、ちょっとね。あ、いいんですか。使います。店長さんに言ってあげてください。あの、奥さんとどうですかって。このアーク着させてもらう。アーク着る、うん、ってことはここに今二夫婦いてるわけなんですね。そうだね。これ今同じ画面に映っております。いや、いいですね。そうですね。あ、どう？ E サイズ、M。 やっぱ違うんだね。メンズもっとここボワってしてるもんね、うんうんうん、やっぱレギサシュッてしてる。なんかいいね、軽いこれ、うん、軽いよな、うん、靴かわいいね。また靴買えない。あ、そうだね、靴いっぱい持ってるね。そうなんですよ。あの、壊れちゃって、なんか足ぐねってな、ね、足こうぐねってこうプチって切れちゃって。体重がかかりすぎててね。そうそう、体荷重超えてんのよ。横に。皆様いかがでしょうか。こうやってね、奥さんが買い物してる時はずっと待っとかなあかんっていうことで大変なんですけども、待ちましょう。ここで商品紹介したいなと思います。どうですか、このバグワーと、バラクータのコラボ。今回これをね、 M サイズで購入させていただきました。袖口もね、実はね、コーデュロイ使われてるんですよ。こんな感じで首元にも使われてるからね、いい感じの色味ですよね。で、使えば使うほどどんどん薄くなっていくっていう。で、中がチェックっていうね。ちょっと開け食いいいんじゃないですかなんて言って、あ、おったおったおった、もう着替えた。俺一人でカメラ見て喋ってたわ。可愛いな。可愛らしいんちゃう。こっちの方がいいかな。いいと思うよ。それがいいか。値段見てないけど、いけるんかな。私見てないから分かんないの、こういうのしてる。じゃあ給料から天引きで。はい、ちょうどよかったね。あの、冬場何着ていいか分からんって言ってたから。うん、これ可愛いよ、よかった。すいません、ありがとうございます。次行ってきます。行ってきます。次は隣にね、これ歩いて200キロ先ぐらい。じゃあ、ここか。ここでしたね。4、5歩や。隣行きたいなと思います。よろしくお願いします。ダウンの始まりはここなんや。ノース、パタゴニア、ホークやんね。パタゴニアのフリース全部揃ってんで、もう何が起きてるかわからないな。